海道とかのダメージも全然効きます。あ、もう、行ってきまーす。お忙しい。セナソ、どうも、ココナスです。ということで、バウンテラッシュ楽しんでいきましょう。今回は、高シーズン分かれ入り編成やっていきたいと思います。まず、使用していくメダルはこちら。敵を吹っ飛ばしたら体力 3% 回復してくれる戦闘丸のメダルを入れております。さらに、分かれ入りは元々の特性で敵を吹っ飛ばしたら体力 15% 回復するので、1吹っ飛ばし、計 18% 体力回復する編成となっております。さらに、分かれ入りは体力 70% 以上の時、受けるダメージ 30% 減少する特性持ってて、サポートでグランドラインとゾーン系を付け加えたらさらなる耐久が生まれるのではないかと考えました。なんでいい感じにダメージカットしつつ、削れたら敵を吹っ飛ばして体力を回復する、そしてまた体力回復できた分より多く回避の練習をすることができる超絶生存力マシマシ分かれ入り作戦やっていきましょう。もし動画少しでも楽しんでいただけましたら、チャンネル登録高評価などよろしくお願いいたします。ちゅうことでどうぞ。はい、一緒に一緒数で、今回はカレーリーさん交代級型やっていきましょう。圧倒的な回復力と、些細なる、このダメージカットでね、たくさん、できれば3分間耐久してって、どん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 回避の練習をしていこうというような、構築となっております。よろしくお願いいたしますと。しっかり、あそこら辺、山と危ない、方向転換して、あ、ここが秘密てる、いける。まあ、極力ね、生き残ってたくさんの敵の攻撃を避けていって、なんとか生き延びていこうという、まあ、やっぱね、ジャスト回避したら、回避が、あ、待った、カイドウさん、行ってきまーす。こうしてれば、また回避が溜まるというところでは、どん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 ね、ワカレイリーさんの練習をすることができますので、行ってきまーす。あれあれあれめちゃくちゃジャスト回避タイミングだと思った。まあ、そんなこんなというか、まあ、カイドのダメージもそこまで効かない。まあ、グランドラインをね、入れることによって、まあ、同属性から食らうダメージも削ることができますので、行ってきまーす。おい、2体も竜がいるじゃねえか。まあ、ここね、まあ、要所要所でしっかりと、あ、まあ、カイドウとかのダメージも全然効きます。あ、もう、行ってきまーす。大忙しい。大忙しすぎる。あ、オッケー。まず、ロジェ戦地買ってった。これは、マジで忙しい。もうなんか別に行きたくなくても行かざるを得ないみたいな感じ。もう勘弁してよ、もう。行ってきまーす。これでどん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 回避の練習をしていこうという。ああ、すんごい引かれてる。すんごい引かれちゃった。あ、またこれ、行ってきまーす。オッケー。さあ、これでね、体力回復することできるし、で、あわやくはスキル値も短縮できるし、みたいな感じで、まあ、めちゃくちゃね、練習になるかなと思いますので、ぜひね、試してみてはいかがでしょうか。ここ。はい、危ない。あ、もうこれもうちょっと、でも全然ダメージ効かない。全然ダメージ。正直、カイドウさんの攻撃は全然ダメージ効かない。これ、こっち行くと見せかけて、後ろからの、はい、スキル値強すぎ。で、ここ取れたら取っていきたい所存。まあ、こういう感じで、同属性から食らうダメージ結構ね、抑えることできますんで、あ、おそばマスク、また俺攻撃内容全然わからんけど、まあ、よろけ向こう、あれ？やばい。やばい。おそばマスクの攻撃内容全然わかんない。あんま見たことないんだけど、こいつのスキルの感じとか通常の感じ。最後多段やったかな？なんか最後ボって一気にやられてってしまった。かなりピン、待って、おそばマスクどこ行った？あいつ隠れやがったよ。どこだよ。もう出てきてくれよ。あ、オッケー。なんか今で一瞬見えた気がする。あそこ隠れました。どこだ？出てこい。卑怯だぞ。わ、マジで使いたかったわ。一回も当たんなかったからもうね、俺引かない。もうさすがにおそばマスクのガチャはもう引きません。もう、あ、全然出なかった。最後の2分の1もジャッジだったしさ。もうここにちょっと待って、やらざるを得ない。オッケー。で、ここ A 旗取れたら、ちょっとつかめるか、もう一人の僕、あ、つかめない。あ、どうせ。もう、どうせおそばマスクじゃん。ナイス、お願いします。頑張っていきましょう。ということで、今回も、なんとかこうにかで3分間生き残れるように頑張っていきましょう。お願いします。いや、マジでね、結構生存力をこう高めるために、結構集中してね、回避ボタンを押してってみたいな感じで結構練習になったりしますので、ぜひね、持っている方試してみてはいかがでしょうか。ということで頑張っていきましょう。まあ、ここら辺の通常攻撃とか正直もう食らっても全然ね、ダメージ効かないので、まあ、スキルかな、スキルをメインに、ちょっと避けていけるようにね、まあ、意識していったら割とね、生存力も高まると思いますので、ぜひ試しあれと。で、まずこう落ち着いてこうなんかこう果敢に、あ、行ってきます。オッケー。いや、果敢に行っちゃうと結構ボコボコにやられちゃったりするんで、まあ、慎重に、スキルを見極めて避けていく。スキルを見極めて避けていくと、まあ、最悪通常攻撃は受けても OK と、いうようなところで、ちょっと頑張ってね、3分間耐えていこうかなという作戦。ここら辺危ない。ちょっと待って、逃げろ。危ない。危ねえ。めちゃくちゃ危ない。さあ、いけいけ55。ここ、いけいけ55。これ、裏いけるな。
また一人、二人やられた、もう無理だ、二人無理だ、こうなんかね、極力前線上げたいなっていうちょっと気持ちがあるというか、まあ、1対1の方がなんかこう集中してね、スキルとか避けれるんで、そこをね、ちょっとどうにかこうにか演出っていうか、まあ、そう作戦として狙っていきたい、所存ではある、はいね。で、あんま火力には振ってないんだけど、まあまあブースト来たらね、火力は高めし、アルフィー、行ってしまった、さよならアルフィー。でもここの撃弾はでかくて、あとはここでひたすらに、回避を、これも受けよう。うん。あとひたすらにここでジャスト回避を決めまくって旗を死守するだけのゲームとなります。ここ二陣取れたんだいぶでかいわ。あとは集中してスキルを避けていく、集中してスキルを避けていくという、ところ、ここはルフィにお願いしちゃって、ルフィ浮いちゃった。任せろ、だったら私が、スキルを避けると、ここを守っていけばよい話。で、ヤマトもしっかりとこれ、ライミ発見マジ避けれないんだけど、これカウンター警戒、あ、オッケー、すごいズーン強すぎ。そしてここスーパーサイジンゲッチュ。でここはもうルフィにお願いしちゃって、でシャンクさん来た。シャンクさんはまあ正直そこまでは大丈夫、まあ、通常大きいよ。でここちょっとどんどん削っていきたいな。シャンクさん待って、シャンクさんは正直食らっても OKOK、 シャンクさんは正直全然食らっても大丈夫。ルフィのこのこれが危なすぎ、これマジ危ない。ルフィのバウンドマン食らったら正義一発でやられちゃう。でここも一発ブーストきた。あ強いな。普通に火力高くてびっくりじゃん。これ桃源凸か、危ない。桃源凸かは警戒してて行きたい所存。残り15秒、あ、いける、オッケー、あ、待って、ちょ、助けて、危ない、助けて、あ、やべ、危ねえけど、よく耐えたぞ、偉いぞ、別れ入り。いや、マジで結構生存力高くない？これ、あいつ良い。ぜひお試しあれ。はい、ということで、高生存力別れ入り戦っていきましょう。お願いします。ということで、まあ、やっぱね、ダメージカット入れることによって結構ね、耐久力増して、まあ、かつ、やっぱ最近ね、あ、しかも、この試合なんて特に、もう、ヤマト以外全員青属性っていうぐらいには、もう最近環境青属性が結構増えてますんで、まあ、そういった点では、やっぱキャ、サポートキャラタイプの、グランドラインを入れるのは、まあ、めっちゃいいんじゃないかなと思います。まあ、それでね、どんどん耐久力回してって生き延びてって、なんでこれ、何のピョピョ、なんか危な、待って、危ない、危なすぎ、さ、ルフィこれジャスト回避いける、さ、見切ってるんだよ、オッケー、まあ、こんな感じでね、どんどん、まあ、生きて、生き延びて、回避練習していこうかなというような作戦なんですけれども、さ、めちゃくちゃルフィ暴れ狂ってる、まあ、最近やっぱルフィ多いよな、ルフィとか、まあ、こう、あ、待って、だがしかし、グランドライン入れてるから、ここ耐えちゃうんよ、本来だったらあれ多分ワンパンされるんやけど、なんやかんやちょっとダメージカット入れとくことによって、ここね、ミリで生き残ることができて、かつ、まあ、ある程度生きてる、わ、致命的なところにお肉ある。めちゃくちゃ致命的なところにお肉あるやん。食ったら食ったら上登っちゃうし、最悪、みたいな。ところ、わかりやすい。じゃあ、そこ、ゲ止め、あぶね。ちょ、肉食っていくわ。こと一発吹っ飛ばしてしまえば、相当なね、体力回復することができるので、そういった面も、まあ、メダルとかの相性もめっちゃいいんじゃないかなと。やっぱ戦闘丸の 3% っていうのが、まあ、些細なら 3% が結構大きなね、感じで、あれ、戦闘丸 3% だっけ ?5% だったっけ、忘れちゃった。青木油断しちゃったね、それは。だがしかし、エルフィが追いかけてきてる。ちょっと待って、危ない。で、ワカレリさん来てるの、ここ一発、ああ、ちょっと間に合わなかった。でもやっぱね、これグランドライン入れるから、ここ意外に耐えれるんよ。で、ここちょっとブースト前まで、ね、やられるわけね。あ、お肉ナイスすぎ。まあこういう感じで結構やっぱ同属性からのダメージは抑えることできて、まあ、やっぱグランドライン入れとくと、非常にいいんじゃないかなと思います。さあ、ここブースト来るんで体力回復することできる。で、早く来い。思ったより来ない。オッケー。さあ、ここ来たよ。で、あそこのルフィ、ここ飛ばして、めちゃ、待って、いける、あ、強すぎ。あいつ強すぎ。いや、OK、全然ダメージ効かない。まあ、こんなにこれぐらいであれば、一発ジャスト回避すれば、もう全然、またすぐに体力回復することできますんで、まあ、様子見で、しっかりと、高生存力というところを見せていきたい所存。これ3つ目受ける。まあ。でもさっき、初手削っといたところを、ここ今から旗回収しに行きたいと、残り30秒なんでね、ここ、初期旗、まあ、最後取っていけば、なんやかんやで、最終的には旗死守して終われるんじゃないかなというところで、さっきの伏線回収していく、残念でした。オッケー。強すぎる。いや、マジで強い。で、だから相手ブーストを振りすぎ。耐えろ。あ、ナイス。いや、これも耐えてんの偉いよ、マジで。普通に偉い。で、これは、いける。これ取れる。だから、あと一旗、どっか取れれば勝てる。どっか一旗取れば勝てます。ナイス生存。
はい、ということで生存型別れりさんやっていきましょう。お願いします。まあ、ここまでねいい感じに3分間ね耐え切って、まあ、どんどんね回避、あーららカクくん最速にじんちゃはいはい、最速にじんちゃ、あ、こちらスカイヒー、うん、まあそんなことはともあれ、まずは3分間、頑張ってね生き延びて、どんどんバチコレバチコレと回避練習決めていきたいなと。うしょ、しっかりと避けられてた、うん、誰か KO をした。まあ、とりあえずね、まあ、生き残っていこうというような作戦で、頑張っていきましょう。ここいける、はい、強い、これで、どんどんね、これいける、はい、強い、うん、これの繰り返し、これいける、オッケー。一回失敗すると、まあまあ大変やから、まあ、しっかりと大事に、これいけ、いや、今のはジャスト回避やった。今のは間違いなくジャスト回避やった。完璧にだって回避ボタンを押せたし、これ危ない？オッケー？いいよ。だがしかし、この回復力、一発吹っ飛ばしてしまえば、もうここまでの回復力を持っていると。ところで、まあ、いける。はい、強い。あ、最近ね、やっぱね、青属性が環境増えてきて、やっぱグランドライン1枚入れとくと、結構ね、ダメージカットもできるんでいいんじゃないかなと思います。うわ、さすがにブーストおでんは無理よ。さすがにブーストおでんは耐え切ることできないんで、ちょっとね、待っていきたいと、ブースト枯れるまで待っていこうかなと思います。で、結構やっぱ回復力がね、まあ素晴らしくて、まあ非常にね、メダル相性とかも、いいんじゃないかなと、思います。まあ、めっちゃ見られてる。あー、待って、太陽、オッケー、これグランドラインのおか、グランドラインじゃなくてゾーン系のおかげ。はい、それはもう逃げていく。んーで、こっ、あ、神、今の神すぎる、今の神すぎる。マップ見て、あ、誰か上、あ、こっち来てんなみたいな、あ、誰か来てるな、もうかん、ここみたいな、たまたま当てはまった奇跡、アンビリーバボー。ここはちょっとね、なんとか生き延びた、命を大切にしていきたいなと思うんですが、まあ、ここまで、もう一気に回復してしまった。はい、あんなにピンチだった状況からここまで復活することができるという、この生存力たるやいなや。ここはもう後ろお願いしちゃって大丈夫で、ブースト、いやー怖すぎる。あ、持ち上がれ、もうちょい登れ。もう離せないよ、離させる手段ないよ。待って、やばい、ブースト無駄にしてしまった。ただ戦国さんのこれジャスト返してしまえば、痛い全然効かへんけどな、全然効かないけど、あー、めっちゃずらされるわ、めっちゃずらされる。まあ、でこれジャスカイヒいける。はい、強すぎで、回復力えぐいよな。待って、耐えろ、オッケー。これでグランドゾーンのおかげである程度ダメージカットできる。これジャスいける、強すぎ。で、ここどうにか、ワンチャン取れないかな。ワンチャン取って、あ、やってまった。